はい、どうも秘密結社フェガムソースハッチーでございます。今回はひらめきオーナーステイヤーズステークスということでね、いやー人気薄になってますね、いいですねというような馬をね1頭見つけてあります。キーワードはリピーターですということでねやらせてもらったんですが、ネット競馬想定12番人気に今なってるのかな。リッチマン、この馬でね行ったらどうかなというふうに思います。まあ、この馬の母アドマイア・モンローなんかはね長距離馬としてマイオステークス勝ったんだっけこれっていう感じでね活躍馬だったりしたはずなんですけれども、まあ、この馬自身一昨年のステイヤーズステークスを勝った馬、まあ、つまりアルバートの3連覇が止まってアルバートが出走取り消しになったのかなということで あの繰り上がりの勝ち馬とも言えなくもないですけども、そこで勝ってですね去年も人気したんです。人気したんだけれどもなぜか惨敗したと。まあただね去年のこの馬の出来と、まあ、今年の出来もしかしたら今年の方がいいかもしれない。一つねポイントを挙げるとすれば京都大賞典が休み明けで前哨戦の着差がね去年は 1.9 秒差今年は 1.1 秒差、随分今年の方が調子が良さそうには見えるんですね。まあ、そしてもちろんステイヤーズステークスへの距離延長というのはプラスに働くということを考えると、まあ、リピーターレースこのレースの勝ち方を知ってる馬、まあ、9歳馬でねまだ若いカエルっていうんだったら7歳馬だってまあ狙ってってもいいだろうということになります。まあ、ただし天皇賞今年はねダイヤモンドステークス以来の休み明け、去年のステイヤーズステークスがその前で11着もうねさすがに衰えた感自体はあります。まあそれでもそれ、まあ、この人気薄だったらステイヤー適正でなんとかしてほしいなというね期待値のプラスということを考えて、まあ、ひらめき大穴穴狙いではいきたいと思います。以上ハッチーでした。